突然の雨に濡れて帰ったら、彼女と男がいた。なんか、よくわからないけど寒いんだよ。心も体も。っていうお話。あかりが描いた絵も見てね。862。突然の雨に、濡れて帰ったんだよ。帰りったらさ、彼女が男といるわけさ。こんな場面想像しないじゃん。なんかよくわかんないけど、寒いんだよ。心も体も。彼女が、この人好きになったの。ごめんなさい。別れてください。でさ、男が、どんな制裁でも受けます。別れてください。俺たち愛し合ってるんです。だって、いや雨に濡れて冷たいんだよ。順序から、何から何まで空気読め。体拭きながら聞いたんだ。俺の何が嫌になったの。したら、給料が少ない。結婚したいけど、これから先、やってける自信がない。これが噂に聞く。ATM ってやつですか。最高ですよ、このクソ女。男が、私には、彼女を何不自由なく、幸せにできる、財力があります。なら人んちで、イチャつくなよくくくくくくく。愛のスカイよくくくくくく。次期 ATM 候補。誠におめでとうございます。制裁なんていちいちしねえ。めんどくせ。さっさと返した。邪魔だし。給料少ないから。内緒でバイトして。切り詰めて金貯めてた努力は。認められなかったが。でかい金が。自由に使えるようになった。彼女を失ったけどねくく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 。バイクでも買うかな。ごめん。体温まったからうちった。864。862。うわぁ、なんて嫌な体験に出会ってしまったんだ。体はちゃんと温まった。この時は風邪ひきやすいし、新型だってあるしね。寝れない時は牛乳温めたもの飲むと不思議と落ち着くよ。騙されたと思ってやってみて、今はそんな気は起きないかもしれないけど、ちょっと落ち着いたらちゃんと彼女をケリをつけた方が後々引きずらないよ。868。862。このお時世、旦那様の稼ぎが少なくて、それでもそう思うなら、一緒に働いて頑張っていこうとかは思わないのかな。なんかひどい人と付き合ってしまったんだよ。今日はゆっくり眠れ。あなたにはもっといい人が現れるよ。869。862。てか、給料少ないだけで浮気したりと探すもんなのか。そんなもん自分も働いて稼いだらいいんじゃね。それすらしたくないってどんだけっすか。よく給料少ないから結婚できないとかのセリフ聞くけどさ、じゃあどんだけ稼いでたらいいんすかね。870。862。内心は穏やかじゃないと思うが、前向きなところがいいね。もっといい彼女ができるように呪っていてやるよ、W。863。頑張れ。865。863。864。ありがとうな。けどケリなんかつける必要なさそうだよ。愛し合ってるらしいからね。勝手にやりゃいいさ。要は玉の貸し狙いと ATM 予備軍がくっついたと
考えりゃいいわけだ。こんなんで風邪ひいて、努力無駄にしたくないから、ゆっくり寝るよ。おやすみ。最後まで見てくれて、ありがとうございます。読み間違いとか、あったかもしれないけど、あかり、一生懸命読みました。頑張ったねって思ってくれたら、チャンネル登録お願いします。あと、このお話のことで、あかりとお話ししたかったら、コメント欄に書いてね。じゃあ、またね。バイバイ。